島原の矜持より時は流れ、今再び嵐の予感があった。行くぞガルフォード柳生十兵衛。いざ尋かか常にってこい。一本目勝負。許さんぞ。出直せい。一本ガルフォード。ありがとう。二本目勝負。まだまだ行くぞ。どうじゃ。バカな。勝負あり。ガルフォード。やあお見事。いざ尋常に一本目勝負。一本ナインハルトツイーダー。二本目勝負。勝負あり。ナインハルトツイーダーお見事。いざ尋常に一本目勝負。一本遠慮京四郎天罰乗り。二本目勝負。
遠慮京四郎お見事。いざ尋常に一本目勝負。頭きたぜ。頭きたぜ。一本青丸ふん。二本目勝負。グランプリ勝負あり。青丸お見事。いざ尋常に一本目勝負。一本騎馬神源十郎身の程知らずか。二本目勝負。勝負あり。騎馬神源十郎お見事。鳥反動いざ尋常に一本目勝負。一本鳥反動小生我にあり。二本目勝負。神頂点なり。勝負あり。服部反動お見事。いざ尋常に一本目勝負。頭きたぜ。一本
だぜ。勝負あり。シャルロットお見事。いざ尋常に一本目勝負。一本ワンフー。二本目勝負。勝負あり。ワンツーお見事。封印ニコチンいざ尋常に一本目勝負。一本花封印ニコチン。二本目勝負。何もし抜けた。マジを怒らせおって。勝負あり。花封印ニコチンお見事。いざ尋常に一本目勝負。一本アースクエイク。二本目勝負。勝負あり。アースクエイクお見事。いざ尋常に一本目
一本チャムチャム2本目勝負勝負ありチャムチャムお見事いざ尋常に1本目勝負一本立花右京2本目勝負勝負あり立花右京お見事野球十兵衛いざ尋か常にかってこい1本目勝負刺激と刺激と1本野球商品が十兵衛足り出直せ2本目勝負まだまだ許さんぞ勝負あり野球十兵衛お見事いざ尋常に1本目勝負
勝負勝負ありナコルお見事いざ尋常一本目勝負一本知らぬ原案2本目勝負知らぬい原案お見事